ケンタンと一緒。一緒一緒一緒。こんばんは。ハロウィンも終わってね、すごくテレビでも渋谷の外国人多かったみたいね。みんなは仮装してなんかやったかな。ものすごい凝った仮装ありますね。びっくりするようなね。本当に楽しいんでしょうね。1年に1回のフェスティバルという感じなんでしょうか。今日お届けしている、ナンバーは、Why not? Why not? どちらかというとミシェル・カミノの、ラテンフレーバーのね、いいテンポの Why not? って有名ですけども、ちょっと私は全く逆方向でわがままバージョンですね。なんでダメなの？どうして行かないでよっていうシーンってよくあるじゃないですか。ちょっとそういったちょっと秋なのでおセンチバージョンでお届けしてますが、ラバーはどうですか？いろんなね、うまくいかないこととか願いが叶わない、言うことが聞いてもらえないとかあるよね。 Why not? でも英語ってなんか Why not? って言うとなんでダメなのよって日本語でダダこねるよりはスマートかなと勝手に思ってますが、 Why not? Why not? ちょっと可愛いよねなわけで、もう11月1日になりました。もう何回も言ってますけどごめんなさい、咳込んで。ファンキーフォックスのライブのチラシ、チケット発売しました。ものすごい勢いで買っていただいてるみたいです。みんなも絶対来てね、約束だよね。来れないって言わないでよ。 Why not? 泣いちゃうぞ。よろしくお願いします。